涼しいんだよ無言で初めてリフトにぶっ飛ばされていいって言うだけで誰もするわけねえだろはい、それじゃあ本編入っていこうか。どうも、高評価、チャンネル登録、ツイッターフォロー、メンバーシップ、スパチャお願いキングです今日から改名しようかな、それに。今日もトロールコースと一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、スキャリートードフェイスということで、このコースなんとですね、テルルさんのコースなんですよ。以前話したかもしんないんだけど、テルルさんは今、任天堂から永久赤バンを食らってるんだよね。だから作ることはできるけど、投稿はできないみたいな。そこで現れたら、ね、これ、じゃん今なんて言った。そこで現れたのがこの協力者ですよ。僕のためにテルルさんが作ったコースを自分のスイッチでテルルさんに作り方を教えてもらいながら、写真をもらいながら一から完成させたみたいですね。なんというピオキング愛なんでしょうか。そんなテルルさんとエスナンチャラカンチャラさんに僕はお礼を言いたい。僕のクソ実況者だな本当に。いや本当にありがとうございます。そして僕は説明文が気になったんですよ。キノピオの怨念が怨念。どうした？テルル疲れてる。あーもう全然進まない。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.00%。 いやごめんね、テルルさん絡みになったら笑いのラインっていうのかな、それがめちゃめちゃ低くなんのよ。で今日はね、コース名にちなんでマリオからキノピオに変更してきましたね。さあ今日は暗闇みたいだね。いや左行ってみようか。大体こういうとこ立ち色感あるのは分かってんだよな。でも上に行けば笑っていうの分かってる。ピンクコインあるよ。あのピンクコイン取っていいのか。解読ピンクコイン。なるほどね、上にブラバカ針かなんか仕掛けてるんでしょう。だからそれに当たらないようにピンクコインを取っていく。そしてこれは踏んでいいのか。上にはあれがあるよ。こんなのに引っかかるわけねえじゃんか、テルルさん。いや、じゃあ普通に踏んでいく。やるじゃない。まずこのコースの攻略よりテルルさんの攻略をしてった方が早そうだね。でもテルルさんガード硬そうだもんな。このコースの30倍ぐらい難しいと思うよ。クリア率 0.02% を見た人の気持ちをクリア率とか言うな。ザテルさん、僕とデート。バカだ。水族館に行こうか。まったくテレ朝なんだから、こんな伝え方をしてくるなんて。じゃあどこの水族館に行く。僕お気に入りの水族館があるんだけど、沖縄県にある美ら海水族館っていうのがあるんだよね。そこじゃダメかな。なんか閉じ込められたテルルさん。こんなんじゃ僕水族館に行けない。美ら海水族館じゃダメだったの。メリーゴーランドがいいのか。遊園地が良かったのか。じゃあ僕めちゃめちゃいいところ知ってるよ。こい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 ってできるところがあるんだけど、それはね、USA のスーパーマリオランド。5万でどう金で釣るのはマジで最低。デリカシーがなさすぎるって。じゃあこのピンコインの上は乗れるのかい。乗れたね。そしてこの上に行けませんわ。バカ。もうちゃんとやっていこう。せっかくもらったコースなのにこんなつまんねえ雑談ばっかで申し訳ねえ。ちゃんとコースのことだけを喋りながらやってった方がいいと思う。何やってんだ。スタンを出すところまではいい。でもここから絶対にジャンプはするね。そして右のハテナブロック叩いてみようか。目の前に土管が入りてえけど、一旦このハテナブロック叩いてみよう。何が来る。アイテムかなんか降ってくるとか。意外と何も来ないな。じゃあ動画に入っていこうか。そしてこの先には中間ポイントが見えましたね。あの中間ポイント素直に取らせてくれんのかな。一方通行があるじゃねえか。じゃあここでピンコインを取って、左側とギリギリ見えねえんだよな。いやもうかけていってみようか。頼む、身分の一の神様。神はいないのか。まあでも中間ポイント早かったね。ここでピンコインを取って下に行けば中間ポイントが取れますよーみたいだはぬか喜びさせんだって。これ中間ポイント取れないの。左は、左は行き止まり。じゃあ赤い動画に入っていくしかないんだけど、あの中間ポイント取ってピンコインコース開始かなと思ったんですけど、キノピオの顔が変えてましたね。かわいい。あれサムネの場所かな。そしてここは右。なるほどね。ここを叩いたらいけなかったっていうことね。まあいいや、もう次で分かった。次取ればいいだけの話。このツタはなんだなら次は隠しブロックを叩かんで土管に入っていこう。これで中間ポイントが取れると思うんだよね。でこれキノピオだと思うんだけど、ちょっとネスにも見えない。まあテルルさんはいつもサムネにもこだわっていて、すごく素敵だなって思います。とか何度か言ってたら、今度からサムネにこだわらなくちゃいけなくなるよねすげえやなやつあ、こっちある。間違えちゃったら、ちゃんのモノマネをしようかな。うねえ。
やめろそのタラちゃんシリーズのモノマネ、サザエさんのイメージが壊れるって。そしてここはスネ夫くんに乗っていいのかい。もうサザエさんが出てきたりドラえもんが出てきたりいろいろ忙しいね。じゃスネ夫くんに乗ってすぐ右、いや下も怪しいな、こんな素直に行かせてくれるわけないもんな。一旦下に行ってみようか、こっちが正解なんじゃない。上隠しロック全部あるの、もしかしてビンゴされちゃうパターンか。ビンゴじゃねえのか。いやビンゴって思いっきり絶叫しようとしたんだけど、いやこれいけるんじゃない。ダッシュジャンプしたら帰れそうな気がするよな。こうしてこう、あだー、難しく考えすぎてた。スネ夫って絶対騙してくるイメージあるよな。あ、これ鉄球じゃないんだね。左にフラワーが出てきたってことはあれ取れたこと、上に隠しブロックあるんじゃない。あるね。でもキノコが出てきたな。右だけ叩けば取れたみたいな。え、これだ、あだからこれ右だけ叩けばキノコ取れるんじゃない。ほらほらほら、わざわざフラワー取りに行かなくていいと。そしてこの派手なブロックは何なんだい。バブルバブル戻ってくるかもしんねえ、気をつけようか。なんか今引っかかったような音聞こえたから多分戻ってこないと思う。さあ土管に入っていこう。バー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 ン。キモ。そういや最近めちゃくちゃイケボでやってくださいって来たんだよね。まあ普段からイケボだと思うんだけど、そんなコメント来たからやっていきたい。ナブさん、まずバブルを出しておかなきゃいけないのか。そして氷を溶かしてすぐにバネをかわそう。さあオンオフがありますけど、このオンオフを叩いてすぐ右にダッシュだ。なぜこうなった、出せ出すんだ。はい、どうもこんにちは。オンオフの上が気になる方いるんでねえの。でも僕はもう行きたくないんだ。上に行ってもやられるっていうのは分かってるんだ。やめろ。ここのオンオフなんだけど、勢いをつけていけってところかな。だから一旦消す、そして左からダッシュしていく。上の派手なブロックなんもなかった。いやえ、セーフ、これ助か助からなくていいって。今いやって言ったじゃんか。そのまま奈落の底へレッツゴーでいいんだって。罠が僕の餌だよ。さあここピャー。さあ砂を探さなきゃいけないと思うんだけど、ここに来るまでなかったんだよな。だからこの土管にもう一回戻れっていうことなんじゃない。頭の記録を食っていけ。テルルよ、そんなに人を騙して楽しいか。僕は悲しいで、君がそんな風に育ってしまって。でもそのおかげで君と僕は巡り合えて、その出会いの奇跡に感謝だね。でも僕と君は配信者と制作者だけに収まるわけじゃない。そうだろう、テルルよ。誰か止めて。これ右ダッシュで抜けれると思う。なんか右にピンコインがあるじゃん。あの場所まで走ってストップしようか。ここでストップ。オーケーオーケー。そして右側のドアに行けばいいのか。中間ポイントあんじゃん。あんじゃねえんだよ。これ左から行けませんね。ピンコインを取ってすぐ左に戻ろうか。それで間に合うかな。このピンコイン集めなきゃいけないのか分かんないんだけど、これでいけるっていう感じなんじゃない。よし、じゃあ中間ポイント。いいよいいよ、こっちは中間取ってんだ。さあそろそろテルルさんのコースも終わりに近づいてきましたね。寂しい気持ちでいっぱいですよ。じゃあ上にシュエジが降ってきた。ペジャンプで、すぐにジャンプしてこの穴をかわそう。以上やじゃ。てかさ、ここどっすんおらんくない。さっきこの場所でやられたよな。で右の砲台もブラパ出してきてるのがめちゃめちゃ危ない。すぐに行こうか。そして綱に捕まる。オッケーオッケー。でピンコインがあるのね。下から何か降ってくるんじゃない。頼む、何も降ってくるなよ。ちょっと物足りないぞ私。何か来てもよかったんだよ。じゃあオンオフしてすぐ土管に入っていく。土管、土管に入れないですけど、左下に行けっていうことですかね。そんな分かるか。もう分かったもんね。あの砲台の下叩けば扉が出てくる、そういうことだ。そして下取ってっていいのかい。この下で一瞬じゃ倒していこうか。おら、よくもやってくれたなさっきは。で上に行けばいいの。もうね、頼むっていい加減しろよ。これさ、頑張ってピンクコイン取ってるけど、最終的に必要になると思う。僕なんかような気がするんだよな。集めることによって最後はやられますみたいな、たまにそういうトロールコースあるじゃん。キーダイって書いてるやつさ。まあ素直にリンクは取らせてくれたね。じゃあブロックを壊しておこう。派手なブロックの中はパウブロック。じゃあパウを叩いてすぐ左にダッシュしてみようか。それでだ。なんだ、何入ってるこの四角の枠の中は。鍵。え、こんな狭い場所でその鍵やばすぎって。いいじゃねえか、やってやろうじゃねえか。その小学生の体操服の帽子の色みたいな仕上がって、僕はどこまでも避け続けるよ。ここが、
あ、見て見て、めっちゃ見えてる。罠めっちゃ見えてたね。それなのにいかがでしょう。だってさっき見えてたっけな。じゃあこのパワーブロッカー叩く必要は多分ないと思う。このカノンを踏んでいけっていうことでしょ。オッケーオッケー。さあドアに入っていこう。ドアじゃない、土管ね。もうすぐゴールあるんじゃない。どっちだ。え、右。どっちに寄せる。捨てを信用しようか。ノーじゃないんだよ。いや、おほほほ、危ない。いや、危ないのか。これはもう引っかかったのか。いや、いけるいける、こっから。よしよしよし。デルルさん、こういう優しいところあるもんな。で、ゴールはどこ、ゴールはどこ。チビにならなくちゃいけない。いや、右に行けるな。まだ鉄球はもう出してくれないのかな。出してはくれない。一旦下行ってみる。隠しブロックはあって、あ、こっち合ってるかもしんねえ。どのとこ入ればいいの。緑か赤か。うわ、どうしよう。赤入ろうか。赤入れませんね。じゃあこれハテナブロックはコイン。右は、右のドアも気になるよな。なんだお前。見て見て、ピンクインを全部集めて一旦やられたから、ピンクインがない状態なんだよね。この状態でいいんかな。まあ、さっきのところまで進んでてみようか。さあこの場所なんだけど、あの土管両方入れないような気がする。だからここで一旦被弾してドアに入ればいいんじゃない。うわ、絶対右だ。右ゴールなんじゃない。やっぱり。頼む、こっちからゴールさせて。なんか扉あるけど、このドスいなくなるとかそういうことは。もうまたお前か。やめろって。カンタ、こっちのドア入れねえじゃねえか。こん中に入ってしまえ、キノピオ。ここさ、緑の土管ちょっと気になんない。あっち入れんかなと思って。もし C 耐久とかあったらね、嬉しいんだけど。まあ生入れねえか。いやでもね、僕ぐらいになればこんくらい全然クリアできるよ。見てて、ここでタス取りすればこのパックだけ落とせば。こういう技もあるんだよな。さあこのちくわブロックを落として、ここでジャンプしてゴールができるっていうことだと思います。隠しブロックはないね。ここも隠しブロックはないね。やったー。いや本当にデルルさんのコースすごく楽しいですね。また機会があれば遊ばせてください。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ作るコースは一発マリオヨッシー飛びということで、説明文にスクロールを使ってみたって書いてるから、おそらく下から上に上がる高速スクロールなんじゃないかなって思うんですよね。で、画面外に行くより早くヨッシーに乗ってゴールしろっていうコースだと思うんだよね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.52%。 まあこれね、クリア率の割にそこまで難しくないかなって思うんですよ。僕はヨッシーに早く乗る方法を知ってるからね。ちょっと見てっていいかな。スクロール早すぎない。いや、それより早く行けばいいだけの話だ。さあ行くぜヨシコ。いや違うんだって、卵からヨッシーがジャンプすると思うんだけど、そこで乗れるのよ。来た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 、ヨシコ。これさ、ヨッシーに乗るじゃん。そしたらスピードが減速されちゃうんだよね。走ってヨッシーに乗ってると思うんだけど、乗ることによって一旦止まってしまうみたいな。それでゴールマンに届かないんだよね。これめっちゃ速い乗り方があるんだろうな。スピンして行ってみる。これでスタートを稼ぐ。いや絶対無理だよ、こんな行き方じゃねえと思う。じゃあ左行ってみようか。左行ってみる。あ、今下下がんなかった。攻略を見つけたぞ。はいはい、分かっちまったよ。ここでヨッシーに乗る。乗れない。いやもうね、それさえ分かればマジで簡単だと思う。ここでヒップ待機をすればいいだけなんじゃない。いや下に下がるのは気づかなかったね。飛んだ盲点でした。素晴らしいアイディアの一発マリオ、ありがとうございます。みんな見て、最速飛んだの久しぶりじゃない。ということで、高評価チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。